試合が近づくにつれ心が乱れていき、しまいには。皆さんこんにちは。今回プロレス大好き女子の私が紹介する話題は、アントニオ猪木が今だからこそ打ち明ける伝説のアリ戦の舞台裏がヤバすぎたです。それでは早速始めていきましょう。昭和時代にプロレス界を盛り上げ、今ではバラエティ番組出演、政治家、数々の格闘技団体の旗揚げ、格闘技選手育成の一面を持つアントニオ猪木さんの伝説の一戦、モハメド・ガリ戦についてとその裏側についてまとめさせていただきました。アントニオ猪木とモハメド・ガリの試合について、今では異種格闘家がどちらかの競技ルールに合わせて体重を決め試合をするのが存在します。また昭和最後に異種格闘技団体リングスでは、各格闘家が集まって格闘技最強決定戦を行い、異種格闘技ブームを巻き起こしました。この異種格闘技のルーツとしては、プロレスとボクシングの異種格闘技試合を行ったアントニオ猪木とモハメド・ガリの試合になります。なぜ昭和でこのようなビッグマッチが組まれたのかは、現役ボクシング世界ヘビー級チャンピオンであったモハメド・ガリのこの言葉から試合が組まれるまでの物語が動き始めました。モハメド・ガリはビッグマウスで知られており、音楽ジャンルのラップはモハメド・ガリの口調を真似した音楽とも言われています。当時のモハメド・ガリの発言はとてつもない影響力がありました。俺にチャレンジしてくれる勇気のある東洋人はいないか、という一言に対し、マスコミ関係者を通じて情報を耳に入れたアントニオ猪木がモハメド・ガリへ挑戦状を送ったことから、試合が組まれる方向性に話が進むことになりました。アントニオ猪木側はモハメド・ガリとの試合を実現させるために、モハメド・アリ側の要求、試合を行う上での条件を全て承諾し、試合の契約を締結しました。こうしてアントニオ猪木とモハメド・ガリ戦が実現し、社会現象が起きる伝説の一戦になりました。また日本のバラエティでは、格闘技好きのお笑い芸能人が猪木、アリ状態など真似をしたボケなど、数々の人々が認知している試合でもありました。アントニオ猪木、モハメド・ガリ戦の内容と評価。試合前の会見ではモハメド・ガリのトラッシュトークもあり、かなりいい仕事をしていました。モハメド・ガリからは、この試合はリハーサルはあると聞くと、アントニオ猪木は、リハーサルはないよ、真剣勝負だよと言い返しております。会見最後のフェイストゥーフェイスでは、アントニオ猪木の特徴的な顎にモハメド・ガリが拳をつけて終わりました。アントニオ猪木、モハメド・ガリ戦について、まず現役ボクシング世界ヘビー級チャンピオンとプロレスラーが繰り広げるリアルファイトという前代未聞の一戦は、尋常ではない緊張感と期待感に会場が包まれていました。アントニオ猪木側、モハメド・アリ側、どちらも負けられない極限状態になっていた中で、アントニオ猪木が取った作戦としては、ローキックを繰り返し蹴り続けるか、マットに仰向けになって蹴りを繰り出していました。見え方でいうと、今の格闘技でいうブラジリアン柔術選手がよく寝技に巻き込む体勢になります。一方モハメド・ガリはマットに仰向けでローキックをしてくるアントニオ猪木に対し、自身のパンチで KO を狙うため立ち上がれなど挑発をしたり、たまに仰向けになっているアントニオ猪木に対しローキックを繰り出し、会場が沸いていましたが、試合はアントニオ猪木がスライディングキックから仰向けになり、下からすねを狙うキックのみで、その攻撃をモハメド・ガリが避けて盾と挑発するだけで、たまにアントニオ猪木が軽いタックルをしてモハメド・ガリに組みつくだけで、殴り合いなど全くなく、会場からはブーイングが起こっていました。この試合に対し、格闘技ファンと各メディアから賛否両論の声もあり、後に世界一凡戦とも言われています。試合結果については15ラウンド戦って引き分け、多くのメディアからはアントニオ猪木に対しずっと寝ていることへも非難の声が寄せられました。モハメド・ガリ戦のアントニオ猪木が語った裏側とは、アントニオ猪木がモハメド・ガリ戦の当時を振り返ると、自身では恐怖でしかなかったと語っています。試合ルールについて、アントニオ猪木がモハメド・ガリ側の要求を全部飲んでしまい、試合ルールが難航していました。ルールとしては、スタンディングポジションでの蹴り禁止、頭突き、タックル禁止、ヘッドロック、バックドロップ禁止など、アントニオ猪木にとってはプロレス技が使えない不利な制約の中で、パフォーマンスを最大値発揮して戦いに臨むつもりでした。この不利な状況で試合が近づくにつれて、周囲からの情報がアントニオ猪木へ入ってきて、かなり恐怖心が高まっていったとのことでした。モハメド・ガリは現役ボクシング世界ヘビー級チャンピオンであったため、
正面から真っ向勝負で拳で殴り合っていたら軽々 KO されてしまいます。また戦い方のルール以外にも裏ルールというものが存在しました。モハメド・アリ側もアントニオ猪木に勝つために必死だったこともあり、ボクシンググローブを特注で作成した4オンスのグローブであったとのことでした。ボクシングでは通常8オンスを使用しています。ヘビー級のモハメド・アリが4オンスのグローブを使用しているときはかなり小さいグローブに見えます。また4オンスはオープンフィンガーに近く小さく、一発でもパンチが当たればかなり効果的になります。モハメド・アリ側もプロレスラーと戦ったことがないため戦略を立てていたとのことでした。さらにモハメド・アリは敵の輪を足につけて軽く10キロ走ったよとか、この手の情報も10倍20倍にも増幅されているように感じてしまいました。いろいろな情報が入り、ここまで極限状態に自分を置いてみると、自分のメンタルの弱さ、脆さ、情けなさ、全てが見えてきてしまいました。でもその気持ちを逆手に取り、自分の潜在能力を引き出せる気がしていました。かっこ悪い自分を逆に武器にしてやろうという考え方になってくると語っています。またモハメド・アリ戦には莫大な金額が動いていました。モハメド・アリを試合させるためにはギャラを600万ドル、当時のレートで20億円を支払わなければならない。それだけのリスクを背負った上ではないと試合は成立しない。アントニオ猪木の執念によって実現しました。アントニオ猪木はモハメド・アリ戦の前にミュンヘンオリンピック柔道金メダリストのウィリアム・ルスカと初の異種格闘技戦を行っている。試合は攻防戦の中、バックドロップ3連発で TKO 勝利を収めています。アントニオ猪木は柔道選手に勝てるポテンシャルがありました。アントニオ猪木はモハメド・アリ戦では前回のルスカ戦とは異なる覚悟を持っていました。ルスカ戦ではプロレスの範囲内での戦いができました。レスリング、投げ技などモハメド・アリ戦は完全なるリアルファイトで対戦しようとしていたため、数々のプロレス技が禁止されました。まとめ、今回はアントニオ猪木、モハメド・アリ戦の試合や舞台の裏側を調査しましたが、一プロレスラーというエンターテイナーがプロ格闘技選手に勝負を挑むために多数の行動に出て、さらにプロ格闘技からの条件を全てのみ試合を実現させてみせたアントニオ猪木はすごいと思いました。これこそがエンターテインメントですね。また当時は世界の茶番劇とも言われていましたが、現在では総合格闘技の原点、 MMA の元祖と言われるまでになっています。この試合が実現していなければ格闘技の幅が広がることはありませんでした。アメリカでは数々の猛者をスカウトしケージファイトさせている団体 UFC を主催しているデーナ・ホワイトも、モハメド・アリ戦がなければ総合格闘技は生まれていないよねと言っていました。今後もモハメド・アリ戦の舞台裏と現在の格闘技界でのエキシビジョンマッチで裏側の調整条件などは、モハメド・アリ戦で条件交渉を行ったように同じようなこともあります。そういった面でも衝撃を与えた一戦であると思いました。